マリちゃん、イチちゃん、ミナくんに3つのサプライズドッキリをしたいと思います。3つもあるんだよ。ではまず1つ目のサプライズドッキリ、はい、こちらです。なんでカット？何？開けてもいい？いいよ、せーの。あっ、ガラス液晶集中の DVD。 そうなの。みずちゃん、みずちゃん大好きだからね。映画も見てないんだもんね、みずちゃんは。だから DVD を買ってきました。みずから見よっか。ねえ、みずちゃん嬉しいかな？キョトンとしてるけど、なんかもうちょっとちゃんとしたレゴとかだと思ってた。キティちゃんのお人形だと思ってた。キティちゃん持ってるもんね。ということで、一つ目のドッキリ、サプライズドッキリはアナと雪の女王の DVD でした。イエーイ。みなさん、これオラフ。オラフだね。はい、アナと雪の女王2の2人のドレスもとっても素敵。今から見るよ。はい、シュベ。わー、何か考えてみてください。あ、ケーキ、ケーキ、誕生日のケーキ。ではゆっくりゆっくり全集中で開けてください。はい、炭治郎よろしく。全集中。じゃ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 ん。わー、リボンついてる。いつもだ。すごいでしょ。これ写真ケーキって言うんだって、この元の画像をプリントして作ったんだって。美味しそう。すごいでしょ。で、星とかもついてるんだよ。これチョコなんだよ。ほら、みんな大好きだから白いクリームじゃなくてチョコクリームにしてもらいました。マリちゃん、イズちゃん、ミナコン、パパにサプライズだったけど喜んでもらえたかな？ね、喜んでくれたかな。よかったね。みなこんが全集中で食べています。おいしいかな。うん、伊豆ちゃんも全集中、まりちゃんも全集中。あ、パパ、終わります。すごい、パパ美味しかったんだ。うん、これよかったね。完食パパ。これうん、もし残ったらパパにあげてもいいんだよ。うん、伊豆は似てましたって言って。ママ、伊豆は見ていました。これなんだろう。はい、今日の3回目のサプライズプレゼントです。やったー。ではどうぞ。せーの。あ、なにこれ。どうぞ。あ、かわいい、かわいい。あ、イズちゃんが、ひなくんの絵とマリちゃんの絵とイズちゃんの絵になんと鬼滅の刃のネズコと炭治郎が映ってます。描いてもらいました。すごいでしょ。この真ん中にいるのがマリちゃん。マリちゃんへって書いてあるね。うん、お、みんながね、大好きだからね。ほら、炭治郎とネズコにね、そう、これコンビナで、これコパコで、これコネーネ。うん、よかったね。嬉しいかな。嬉しい。嬉しい。イズちゃん笑ってる。イズちゃん見ててごらん。イズちゃんがすごい可愛いんだよね。ほら、こうやってやってるんだよね。ほら、伊豆ちゃんもすごく可愛く描いてもらっています。ねずこと炭治郎、伊豆ちゃんへって書いてあるよ。伊豆ちゃんどう、嬉しいかな。うん、嬉しい。すごい笑ってくれてる。ということで、3つ目のサプライズはこの似顔絵イラストでした。イエーイ。嬉しいかな。嬉しい。やった、よかったよ。パパに見てもらえよ。ほら、見て見て。もういいじゃん、すごいじゃん。イズちゃんの方がすっごい可愛い。一人ね、一枚描いてもらったんだよ。すごいね。よかったじゃん。大事に壁に飾っておいてね。うん、よかったね、みなこ。気に入ってるの？うん、よかった、気に入ってもらって。ハンバー言ったら変な。ハンバー言ったら灰色。ハンバー言ったら曇り空。せーの。